今回の撮影はあのこの3人がランページからこうあの選出というか代表してこの撮影に臨ませていただいているんですけれども、まあない組み合わせというか異色なメンバーではあるので、なんかでもあの言うてもこう10年ぐらいもずっと一緒に10年以上あのグループとして活動してきてるし、僕からすると2人は特にそのラベージになる前からの付き合いなので、なんかまた一つこうこの収録撮影、映像をきっかけに新たにこうランページにちょっとでもこう興味を持ってくださる方が一人でも増えればなという思いでやらせていただきました。僕自身はすごい料理するんですけど、あのまあリクさんのイメージあったりとか、うん、もごっちゃんのイメージがあんまり全然やんないです。でもあのすごくあの簡単っすで簡単にできるので、うん、なんかその手間も省けてよかったなっていうのは、あの料理を実際撮影でしてみてすごく思いましたね。撮影自体なんかランページのミュージックビデオを撮影してるかってぐらいのなんか機材のようで、うん、すごいクレーンみたいなのもあったりとか、うん、モビーって言われるこうハンディのカメラみたいなのとか、うん、すごいなんかめちゃくちゃあの映像の質感もすごくかっこよくて、まあ、ダンスしたりとかすごいなんか仕上がりがかっこよくなりそうで、楽しみながらあの撮影させていただきました、ね、ずっとね現場にいらっしゃるスタッフさんの数が多すぎて、そうこれはドッキリなんじゃないかってずっとドッキリだと思ってます今でも、はい、ドッキリやばい何のドッキリ、イエさんが多分ドッキリでしたね。テッテレだとやばいですね楽しい撮影で順調です。あでも それこそその簡単数ちょっとあの普通にプライベートでこう取り寄せて購入させていただいて使いたいなと思いました。っていうのもやっぱりこういろんなこう味付けとかあると思うんですけど、やっぱりこう使えて家に帰った時は手間を省きたいなっていうふうに思ってしまうのでああいったこう簡単数があるとあのあれこれ使わずともあの美味しく仕上がるので、あのすぐ使えます。あそこにあるやつ持って帰っちゃう。持って帰っちゃう、はい、そしてあの僕らは、簡単酢の方だったんですけど、あのファンタスティックスは簡単酢トマトの方なので、なんかそこもまたちょっとまだちょっと料理シーンを見れてないので、匂いとかが簡単酢トマトの方は、うん、あのまた違っていい匂いするんだろうなっていう、まあすごく撮影中はなんだろう匂いが良かったっす、うん、だからあのファンタスティックスのあの簡単酢トマトの方もちょっと匂ってみたいなって、うん、ちょっと盗み匂いしてこっからみたいな。盗み匂い盗み匂いしていきたい。普段から結構あのみんなね、うん、食事制限とか体作りであのまあ鶏とかをよく食べるんですけど、今回作ったテリウマチキンとは、ね、あの自分なりにこうあの簡単酢でアレンジして自分でこう焼けばあの美味しくなるなっていうのを気づいたので、うん、プライベートでもガンガン焼いていきたいと思います。おー意外に今更でもあ、でもあれですね、あの普段あのボーカルと僕らパフォーマーなんですけど、ダンスめちゃめちゃ踊ってましたね。踊ってましたね。音楽をかけていただいて、でその音に合わせてなんかこうご自由に踊ってくださいってポンって言われて、 それを僕あの MV でもやっぱこうみんなで統一されたコレオグラフをやることはあっても、その場のノリと勢いでやってみてくださいは初めてだったので、あパフォーマーってこういう気持ちなんだなっていうのちょっと新鮮な部分はありましたね、うん、はい。初めてあの高さから簡単数を落としたんじゃないですか、うん、すごかった。結構高さまあまあの高さからやってたけどね、撮影中、うん、そうです、うん、もこみちさんかと思ったんです。ちなみに僕あのお誕生日一緒なんですよ、あ、そうなんですか。終わってんのよ僕一国道さん次行きましょう。これ変な空気だなと思って、コロナに禍に突入してしまった時期おきにすごい料理をするようになって、
でそれからなんかあれよあれよとこうハマってしまい、家にこう調理器具がすごく増えたりとか、お米を炊くためだけの土釜を買って手に入れてみたりとか、お家で焼肉ができるように網焼き買ってみたりとか、いろいろこう手に入れたんですけど、まだ正直簡単酢使ったことなかったんで、これをさあどうやってこう美味しくやっちゃおうかなとか、だから酢を使うことによって海鮮物が増えちゃいそうだなっていうのは、ちょっと酢飯とか作って自分で握っちゃおうかなみたいなとかも企んでます。今回で言うと鶏肉と豚肉をあの酢を使ってこう炒めたりしたわけなんですけども、なんかこう使用用途はあまりこう選ばないっていうのは簡単酢のすごく魅力的なところの一つだなっていうふうにはあの撮影しながら感じたので、本当に手に入れたいですね。そうです、あの僕らはランページは結成当初は寮に住んでたんで、あの、まあ、よく同じ釜の飯を食べてた16人なんで、あの僕らはそれでなんか絆も深めたというか、やっぱりあの同じ食卓を囲んで食べることってやっぱりなんかその、まあ、ステージ上とかリハーサルだったり、あの仕事上ではあんまりできない会話もできるので、なんかそこが唯一の癒しの場でもあったり、唯一の交流の場でもあったり、なんかいろんな場があのこの食事食卓によって生まれるので、そこはなんか料理 あのまた違った魅力かなって思ってますね。なんですごく思い出はありますね。寮生活が結構長かったので、なんかもう食事の時は表情が緩んで、唯一なんかなんだろう、少年たちに戻れる瞬間だったのでまあそこはちょっと思い出はありますね。あの先日ランページ16人とあとヒロさんを含めた食事会がありまして、もう全くそのスタッフさんとかもなしで、本当にメンバーとヒロさんだけの10周年のタイミングでしたっけ、うん、4月か、うん、でとジンの誕生日、あジンさんの誕生日って、なんかそういう時とかやっぱりこう、まあ、ヒロさんももちろんプライベートの感覚で、でもすごくこう僕らに愛を持って、もっとこうした方がいいよとか頑張ってねとか、すごく本当にプライベートの空間でしかこうお話しできないこととかもすごく話してくださって、やっぱそういう特別な食事会とかはやっぱりすごくこう僕らも気合が入りますし、こう思い出に残るというか、あとまあこれから頑張っていこうみたいな、すごくいい日になった思い出があります。全部作ってあげたいし、作ってほしいし、一緒に作りたいし、全部全部です。僕はどっち派ですか。いやでも、まあ、C って言うなら C は一緒かな、一緒に作る。これは作ってあげたい。ちょうどこの前自宅に、今一緒に今日あの舞台で共演してるメンバーを何人かお呼びして、僕の料理をひたすら食べてもらうっていう日を作りまして、でまあ僕が作ったお酒を飲んでもらってみたいなっていう日を、まあ催し物じゃないですけど、そういう時間を作ったんですけど、やっぱこううまいうまいってバクバク食べてるところを見ると、なんかこうニヤニヤしちゃうというか、嬉しいな、作ってよかったなと思って。作る時間の方が食べる時間が圧倒的に長いんですけど、その時間のなんかこうをが苦労って思わないというか、その作ってる時間もなんかこうワクワクして楽しいなと思ってたので、しっていうなら作ってあげたいの方が強いかもしれないです。カレー絶対言うと思った言ってました。そこは今日作ったやつがあるじゃん手リウマチキンですよ。あと豚肉の生姜焼きね。やっぱカレー作りたい。カレーですね。あーやべえ、こいつ尖ってるわ。知らないですね。簡単酢入れてカレーに酢を入れる、ありありなんじゃないですか。あ、そうですか。ちょっとわかんないです。わかんないです。無限にありますから。無限にあります。用途はね、はい、気持ちなんでえでも簡単酢でさ、カレー作るんだったらさ、はい、多分ピクルスとか作れんじゃん。ピクルス、うん、あ、つけるってことですか。はい、うん、とか、あ、付け合わせ、野菜にちょっとドレッシング作ってみたりとか、簡単酢で、それありだと思います。おすすめしますよ。作ります。はい頑張ってください。今日の夜作ります。今日の夜すぐやるね。はい。
ソウルフードですか。僕はあの毎回そのこういう質問の時はもうお母さんのカレーって言っちゃうんですけど、あの僕沖縄なんですけど、あの帰省したら絶対食べますし、作ってって言って今でも言うんで、カレーライスですかね、お母さんの。ゴーヤチャンプルとかじゃないんだっていう目ですね。確かにちょっと思っちゃった。沖縄料理じゃないです ね、 ね、沖縄そばとかね。お母さんのカレーです、うん、はい、それこそ僕母親の豚汁ですね。実家帰ったら絶対作ってっていうのが豚汁なんですけど、その味の記憶を頼りにこう何回もトライはしたんですけど、全然ちょっとなんかもちろん食べれないものではないですけど、なんかちょっとやっぱ違う。そうなんすよね、っていうのがレシピ聞いてもダメなんですよね。だから家に母親来た時は絶対作り置きしてもらってとか、実家行った時は作っといてもらってとかっていうぐらい、毎回頼んでるのは気づけば豚汁かもしれないですね。はい、でもあれらしいですよ、あのレシピ聞いても再現できないじゃないですか、うん、あの差が愛情の差らしいです。ケントです。愛情、なるほどね、愛情ね。愛情です。ハンバーグです。まあ結構普通のベーシックなやつなんですけど、うん、それこそなんか、まあ、頻繁に帰るわけじゃないですけど、でもなんか実家いる時とかはハンバーグ食べたいみたいな、まあ、言って作ってもらいます。撮ってきたシーンをそう、あのがどう編集されるかまだ分かんないですけど、きっと一発一瞬最初こう初手見た段階ではこれが簡単数の CM だとは絶対思わないような作品になるなっていうふうに思ってたから、この作品を映像を見て一人でもランページ気になってくれたらいいなっていう思いではありましたね。あとはやっぱりなおより一層のこの簡単数の繁盛を、あの手伝いって言ったら生意気かもしれないですけど、なんかそのちょっとこうお力添えができればいいなというふうに思ったので、いい意味でこうパフォーマーと歌手ではないボーカルではない僕らのこう作業してる時の姿、様子、表情は一つ見どころだと思いますし、あのファンタスティックスのメンバーも同様だと思ってます。はい、やっぱファンタスティックスの3人とあの僕ら3人が共演することってなかなかないことなので、あのこうやってあのしかも簡単数この料理をメインにするものってなかなかないなって思うので、やっぱりここの場所でしか見れない映像になってるので、なんかそこら辺をなんかちょっと注目して見ていただきたいなと思っております。あの冒頭にもお話しさせてもらったように、僕らが普段ミュージックビデオを撮ってるようなカメラで撮ったりしてて、本当に多分完成した映像はもう僕らのミュージックビデオと勘違いするぐらいすごいかっこいいものになってると思いますし、料理シーンとかも普通に撮ってるんじゃなくて、なんかちょっとこう一手間加えてなんかすごくおしゃれな、うん、なんかカットもすごく含まれてたりとかするので、本当になんかおしゃれだけどすごく簡単数の魅力が引き立っているあの映像になってると思うんで、楽しみにしててください。